スニーカーを履いてくればよかった。おお、揺れる揺れる。怖っ。安全すぎて楽しくないな。跳ねたり揺すったりしないでくださいだって。怖いよ。怖い怖い怖い。あ、怖い。跳ねたり揺すったりしちゃダメだよ。ダメだ、跳ねないでね。釣りはってこんなんなんだ。すごいね。かわいいやつだ。触ったらかぶれるやつ。そうなの？宿題の時にね、何かの人が何いるの？走ってくるじゃん。なんかしっかりしすぎてあんまり楽しくなかった。